日この原のドライブ良かったんですけどね。そうなんですよね。また新しい原シュートを見られたという感じがするんですが、大浦が決めてきました。このパターンをどれだけオフェンスで、ああスティックしてますね。おっと古川、ああ決めてきた3です。今もおそらく中山選手から始まってますね、もちろん日本人選手もそうなんですけどね、ムーニーのポストボール、ね、デイビス生きてます。デイビスのディフェンスでした。怖いですからね、昨シーズンはいろいろなスタッツでキャリアハイを記録した原修太です。古川やり返すか、おお来た、長谷川がコントロールをします。そして田口についていく佐藤元チームメイト、ただコーナーに出してのグリーン、これは迷いなく3見てましたね。まだ5秒あります。ターンして下がりながら打っていきます。おお、ミドルショット決めてきました。うまい技見せましたね。デイビスが頑張りました。昨シーズンのブロックショットを中山、おお決めてきた田口です。いいですね。中山から裏抜けたデイビスですが、フォローしていたワンメイジャー、もうこれうまくフォローしましたね今ね、今このワンメイジャーのプレーファールになってしまいまして、またフリースローになります。これ先ほどのプレーです、はい、これまあよくデイビスも見てましたよね。結局次ファウルをしてしまうともう3つ目なので、はい、おそらくディフェンスが狙ってくると思うんですよ。大浦、いいですね、おー素晴らしい、はい、グリーンが今ハイピックに行こうとしたんですが下がって、おーアイソレーションかハイピックか、ゴール下にデイビス入ってきました。大浦からストップジャンプショット、いいですね。僕は戻ってもいいと思うんですけどね、グリーンが出る準備をしていますが、おお、いいですね、3、ああ田口です。中山が逆サイド走っています。タイムアウトかかります。千葉です。大野ヘッドコーチこらえられませんでした。グリーン中空いて、あっとちょっと滑った、4秒3秒ですが、古川アタック、中空いた、いいドライブですね、はい、ビッグマン2人で囲む中、切れ込んでの中山、中山5秒、遠くから狙ってくるグリーン、おお素晴らしい、ロングスリーでしたけどね、また大浦早く行きます。中山をスルーしたような形になりました。グリーンに対してミスマッチ、トワチ、ね、グリーン押し込んで決めてきた、やり返しましたね。これがね早いですからね。その後の秋田の攻めもまた早いですからね、いいプレー、リバウンドパス、デイビス何かデザインをしてくるか、秋田ダブルチームいった、その裏グリーン空いた、このリズムは入るんですよね、もらって何もこう、おまたグリーンですよ、おー連続、タイムアウトです。打たせたような形になりました。逆にふわっと、あっとダンカンちょっと滑ったんでしょうか、大丈夫でしょうか。グリーンから速いパス、田口、数が少ない選手もいますので、そうですね、グリーンのアタック、エドワーズファールなし、おおそれでも決めてくるグリーン、今スイッチをしている状態、ここから戻って中山、富樫が1回後ろに下がりましたが、アタックを選んだ中山、いいですね、大浦、グリーン、古川です、グリーン打ってくる、うわですね、ほぼ出てないんですよね、はい、グリーン、うわー、素晴らしい、ちょっとグリーンが止まらなくなっています、はい、もう1回大浦、ここでデイビスのピックを使って飛ばしてグリーン、エドワーズは飛ばない、うわーこれも来た、完全にゾーン、一気に持っていった千葉、中山、長谷川、ようやくこのランを止めます。そしてここでオフィシャルタイムアウトになります。残り4分、さあ秋田もなんとかついていきたい、グリーンロングトゥーです。このクォーター